も仮面ライダーガールもかっこよかったな。ね、かっこよかったね。ガブもさ、どんどん強くなっていってさ、僕たちもガブみたいに強くなりたいね。うん、これはデラックス変身ベルト、ガブ。仮面ライダーガブのお腹について言ってました。でもこれってどうやって使うの？よし、じゃあ早速遊んでいこう。バンマニ。よし、じゃあ光大くん、まずは僕がお手本見せるから見れて。変身。よし、じゃあ次は光大くんもやってみよう。まずデラックス変身ベルトガブを腰に装着。そしてご地蔵を左手に持つよ。その後にガブの上顎を開いてご地蔵をセット。そしたら上顎を閉じてハンドルを回してご地蔵をガブガブ食べさせよう。最後にボタンを押してカメンライダーガブポッピングミフォームに変身完了。そしてデラックス変身ベルトガブはいろんなご地蔵を使うことでもっと遊び方が増えるよ。今回は仮面ライダーガブキッキングミアシストに追い菓子チェンジしてみよう。使うご地蔵はこれ、キッキングミご地蔵。早速変身してみよう。よし、やってみて。ご地蔵をセット。グミー。上顎閉じてハンドル回す。そしたらボタンを押して変身。すごいじゃん、バッチリ変身できたね。よし、じゃあ次にキッキングミキックっていう必殺技があるからそれも一緒にやってみよう。必殺技やってみよう。他にもね、ご地蔵いっぱいあって、例えばね、まあ、小田くんが持ってるこのドマルご地蔵もあるけど、ザクザクチップスご地蔵とか、うん、ふわまろご地蔵とかね、ふわまろご地蔵もあるし、あとブルキャンご地蔵もあるし、そしてチョコ団ご地蔵なんかもあるんだよ。じゃあ次は小田くんがこのご地蔵で変身やってみよう。よし、じゃあ小田くん、何から変身する？選んでいいよ。お、チョコ団子地蔵。いいね、チョコ団子地蔵だ。ハンドル回して、僕間違えた。よし、じゃあ次はどれにする？お、ブルキャン子地蔵だ。いいじゃん、かっこいいじゃん。キャンディー。よし、じゃあ次何にする？お、ザクザクチップスご地蔵。いいね。お、はいはいはい、すごいすごい。おお、よし、じゃあ最後のふわまろご地蔵行ってみようか。さっきは変身バッチリだったね。実はご地蔵は他にもいっぱいあって、歴代の仮面ライダーのご地蔵だったり、あとね、珍しいお菓子のご地蔵もあるんだよ。で、歴代の仮面ライダーのご地蔵だと、例えばこのガッチャードとかね、ガッチャードとかギーツとかもあるよ。
じゃあ次はこれでデラックス変身ペットガムで遊んでみようか。次にじゃあガッチャードゴチゾやってみよう。コウダイくんどうだった？ごちそうが歌ってた。ね、ごちそう歌ってたよね。レジェンドライダーのごちそうを使うと、実はあのごちそうがね、歴代の仮面ライダーのね、変身音を歌ってくれるんだよ。ね、ごちそうの歌も可愛くなかった？可愛かった。可愛かったよね。こんな風にデラックス変身ベルト、ガブをね、使うと、ごちそうのね、音がいっぱい聞けるんだよ。他のごちそうの音、聞いてみたい。そうだよね。よし、じゃあ他のごちそうも使って遊んでみよう。よし、じゃあ最後に一緒に仮面ライダーガブになりきり変身しよう。うん、いっせーのーぜ。お、変身。変身。チーザー、かっこよく決まったね。うん、バンダイマニア。あー、コウダイくん、今日もすごい楽しかったね。ごちそうともかけるも面白いね。あ、そうだね。テレビでもさ、ショーマがさ、ごちそうを探したりするもんね。一緒にやってみよう。うん、テレビシリーズ仮面ライダーガブはテレビ朝日系にて毎週日曜午前9時より放送中。来週のガブも一緒に見ようね。そうだね。じゃあ次の放送までにもっと強くかっこよく変身できるように練習しよう。うん、よし、一緒に行こう。よし、来るな。かくれんぼもしようか。よし、行こう行こう行こう。